ございます。おはようございます。買ったんですか？そうなんですよね。佐藤と言います。よろしくお願いします。ああ、そうですか。馬場と言います。馬場さんですね。よろしくお願いします。向かいなんでは。そうですか。ずっと住むんですか？基本まあ週末とかですよ。まあそうですね。普段札幌に行ってですね。札幌なんですか？はい。前に見に来られた方ですか？僕見に来たのが不動産さんしか、町内会の馬場さんです。会長の。はい。2階です。よろしく。いい人来て住んでいただければ、我々もありがたい。いや、こちらこそ。よろしくどうぞ。いや、こちらこそ。お願いします。よろしくお願いします。ははは